こんにちは。チベットテレビのテストモです。チベット This Week では、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ペンバツリン主席大臣はヨーロッパでチベット人権擁護活動を推進しました。ペンバツリン主席大臣は第34回メリー・ルプチン閉会式に出席しました。メキシコの議員とチベット人のグループがチベットの権利を擁護する戦略を立てるために会合を開きました。欧州議会はダライラマ法王の人類に対するビジョンを祝いました。ガンマシンゲ代表はキャンベルタン公立学校でのチベット語文化クラス開講式に出席しました。ケサンギャンゼンバワ代表は台湾の一連の宗教行事に参加しました。チベット協会は北米の週末学校教育者向けに水学習ワークショップを開催しました。亡命チベット人たちの投票で選出された亡命チベット人の指導者であるペンバツィン主席大臣は4月28日、スイスのチューリヒをはじめとする5カ国をめぐる歴訪に出発しました。ペンバツィン主席大臣の最初の訪問先はチベットインスティテュートレコンで会長のカマドマロブサン博士、ピーター・オーバーホルツァ取締役、ソーインコミュニティ代表のラマ・テンジー・ジョトタン氏、ゲシ・テンジー・チャンチュク住職、チベット事務所ジュネーブ代表、スイス・リヒテンシュタンチベット人コミュニティの代表らと会談しました。その後、主席大臣はディティコンのチベット人コミュニティや週末チベット語学校の教師及び校長らとも少しの間歓談しました。日曜日の演説でペンバツィン主席大臣は中国の繰り返される姿勢に反論し、特にチベット人のアイデンティティを抑圧し続ける習近平政権下では、水面下での協議による大きな変化はないと繰り返しました。中国政府に対してはダライラマ法王やチベット人の指導者たちに何をすべきか、何をすべきではないかを指示するのではなく、チベット国内で前向きな改革を実行し始めるよう促しました。また、スイス議会議員と交流し、ベルンでスイス政府の著名な指導者や高官らとの非公開会議に参加しました。国会議員との長時間にわたる会談を通じて主席大臣は、チベット人、ウイグル人、香港人、台湾人が中国国内の変革の本質的な担い手として極めて重要な役割を果たしていると強調し、中国に前向きな変化をもたらしたいのであれば、内部と外部の両方の力が必要であり、私たちは内部の力だと述べました。会談は PGT 共同会長のファビアン・モリナ議員、同じく PGT 共同会長のニック・グーガー議員、そしてマヤ・グラフ議員、ババラ・ジシ議員が出席し、出席大臣の訪問を記念して国会議事堂内で開催された昼食会が一番の山場となりました。会談の中でペンバツィン主席大臣はチベットへの揺るぎない支援と35年前にスイスチベット議員連盟の設立に大きな役割を果たしたチベット議員連盟の共同設立者であるレネ・ロンゲン氏に感謝の意を表しました。4月29日の夜、主席大臣はスイス国家評議会のエリック・ヌスバウマー議長と夕食会を行いました。主席大臣はスイスの著名な地元メディアのインタビューにも応じました。今週火曜日、中国の習近平国家主席がフランスとの国交樹立60周年などを祝うためにフランスを訪問する前夜、フランスのエマニュエル・マクロン大統領はエリゼー宮でペンバツィン主席大臣と会見しました。式典中、ペンバツィン主席大臣はフランスのマクロン大統領にダライラマ法王のサイン入り写真を贈呈し、チベットを忘れないよう促しました。主席大臣は元フランス上院議員であり、チベットの非常に良い友人であるアンドレ・ガットリン氏にレジオン勲章が授与される式典に参加するためにパリを訪れていました。ペンバツィン主席大臣は4月27日、ソーラン・ドランジンのユンルン分総院で行われた第34回メリン・ルプチンの閉会式に主賓として出席しました。
式典はメリー・トゥンジルンとダワ・ダゲ・リンポチェ34世芸家によって主催され、閉会式にはメリー・ロブン・リンポチェ、メリー・シェルブ・ケンボ、メリー・シェルブ氏4人のチベット国会議員、ドランジ・チベット人居住担当官のテンジン・チュンベル氏、メリー・ソイの僧侶、チベット人住民、信者らが出席しました。主席大臣は挨拶の中で長い歴史を持つチベットの薬膳の伝統とユンルン文総院に見られる伝統の広まり、そしてニャメイシェラブ・ギャンゼン氏による修復後、歴代のメンリ総院の継承者たちによって変わることなく受け継がれてきたチベット独自の遺産であるメリー・ルチェの儀式について語りました。亡命先では1988年に第33世メリー・チュンジン氏によってこの儀式が復活しました。4月23日、メキシコの議員グループとチベットの友人たちはメキシコ国会に招集され、チベットの権利と民族自決を守るための戦略を練り、揺るぎない献身を再確認し、これは歴史的な集まりとなりました。メキシコチベット支援議員団会長のサルバドール・カロ副議長、チャップマン・モレノ・マヌエル副議長、マテレサ・ミヒア副議長、リディア・ガルシア・アナヤ副議長、そしてメキシコカースタチベットの会長、トニー・カラム氏が集会をリードしました。また、メキシコロセリンセンターのゲシ・シェラプチュンベ氏、メキシコリミンチャセンターのユンルン・ロデュ氏、ITN ラテンコーディネーターのテレルーズ・フロレス氏、チベット MX 代表のライモン氏とアレックス氏、そして著名なチベット専門家であるメリー・ブランカ博士が同行しました。彼らの存在によりチベットの大義を支持する多様でありながら統一された姿が強調されました。チベット事務所ブラジルのジメツリン代表はチベットの現状について深い洞察を示し、議員たちの支援に感謝するとともに、今後の協力関係について楽観的な見方を示しました。チベットハウスブラジルで開催された2日間のビパサナメソリトリートは、ゲシサンルブリンボチェが参加者にマインドフルネスの深い実践を指導し、4月28日に終了しました。2日間のビパサナメソリトリートは心の本質、存在の無常、慈悲と知恵の育成に関するケンボセンルブリンボチェの貴重な教えをもとに約80名の参加者に積極的に伝えられました。ケンボセンルブリンボチェはビルのゾンサシェラ研究所の卒業生で、デラドゥの理工学大学で5年間教鞭を取り、現在はアメリカのディートンにあるガ・ドロルマセンターのスピリチュアルディレクターを務めています。欧州議会第10期最終本会議にあたり、ブリュッセルのチベット事務所は4月22日から26日まで、ストラスブルの欧州議会でダレイラマ法14世の4つの主要な公約に関する写真展を開催しました。このプロジェクトは昨年から進められていました。4月23日に開幕した展示会には、ベトナム統一仏教会ヨーロッパ代表のティ・カンタン氏、サキャ仏教センターのニマ氏、欧州議会議員、ストラスブル市長代表、議会補佐官、EU 当局者、ジャーナリスト、ストラスブルのチベット人コミュニティのメンバーや、チベット事務所パリのコーディネーターであるトゥクテンツリン氏らが出席しました。主催者の欧州議会議員のカルレス・プチデモン氏とミクラス・ペッサ氏は抑圧された人々の声を代弁する決意を語り、ダライラマ法王の世界に対するビジョンに拍手を送りました。チベット事務所ブリュッセルのリンジンゲン艦代表はダライラマ法王のストラスブルへの数多くの訪問を振り返り、ダライラマ法王の4つの主要な公約の重要点を解説しました。また、この機会にチベットの大義とチベット人の非暴力的自由闘争を支援する EU の取り組みの最前線に立つ欧州議会に感謝の意を表しました。4月25日、チベット事務所キャンベラのカマシンゲ代表がキャンベルタウン公立学校でのチベット語、チベット文化クラスの開講式に出席しました。ベスタンシドニー・キャンベルタウンチベット人コミュニティの努力により、この週末クラスは地域のチベット人生徒のために作られ、チベット人の独自なチベット言語と文化を保存し、推進する試みを進めるために設立されました。鎌重代表はチベット独自の言語、文化、宗教、習慣を守ることを強調し、これらの伝統を子どもたちに伝えることに特別な責任を持つよう親たちを促しました。
代表の挨拶の後、このイベントの特別ゲストであるドヨンド・チュクリンポチェが挨拶をし、感謝の気持ちを込めて、週末クラスにボランティアとして参加している教師やスタッフに儀式用のスカーフを贈呈しました。チベット事務所台湾のケサンギャツェバワ代表は、イランにあるマハマユリとして知られるクジャクメ王廟の落成式に参加し、ラマズバリンボチェとケンブクンガワンチュクリンボチェ正教の記念式典に出席しました。4月27日、代表はチベットの哲学を教える義士、テンジナムルリンポチェ及び顧問のチョンジ氏とともにあらゆる仏教の伝統の代表を含む約2000人が出席した落成式に参加しました。総員の要請により代表は集会で演説し、宗教間の共和の促進を通じて世界平和をもたらすというダライラマ法王の崇高なビジョンを強調しました。その日の午後、代表は台北で開催されたラマズバリンボチェ一周期法要に出席し、ラマズバリンボチェの弟子たちがナキシの生涯を紹介しました。また、ダライラマ法王、ユンジンリンボチェ、ルセリンボチェからのビデオメッセージも展示されました。4月28日、ケサンゲンセバワ代表は台湾のサキヤセンターとゾンサシラ総員の総領が主催するケンブクンガワンチュクリンポチェの16回忌追悼式に出席しました。4月28日、アメリカ東海岸にあるチベット終末学校の教育者、スタッフ、保護者を対象とした社会的、行政的、倫理的学習に関する3日間のワークショップがカナダのトロントで開催されました。チベット事務所ワシントンからの要請で、エモリ大学のロブサンティンジネギ教授、シーランニングプログラムのアシスタントディレクターであるソンデュサンベル氏、科学者のテンジソンナム氏の3人の専門家がワークショップを指導しました。ワークショップの主な目的は、参加者に性学習を紹介すること、思いやりのある教室環境を育むこと、意識と感情の調節への注意を促すこと、世界的な一体感を育むこと、性学習の枠組みの中で生徒の思いやりと創造性を伸ばすことでした。このワークショップには、トロントの地域チベット協会のほか、マサチューセッツ州、ミネソタ州、ニューヨーク州、ニュージャージー州、フィラデルフィア州、バーモント州など、アメリカ各州から約30人の教育者やスタッフが参加しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。